LGBT 法案ですよね。これについて弁護士の福永克也弁護士が詳しく解説というのか、あるいはその条文そのものについてのお話とかを YouTube で解説されていて、その動画を見たんですけど、これは僕も勘違いしていたというのか、まあ僕はそこまで詳しくこの情報について追いかけてたわけではないんですけど、しかし、まあニュースなりツイートなりそういうものから流れてくる情報で僕が持っていた印象っていうんですかね、そういうものとなんか全然違うなというふうに思ったんですよね。まあ僕が持っていた印象っていうのは多分多くの人が持っている印象もそうだと思うんですけど、今回のこの LGBT 法案が通ってしまったら、女湯に男の人が入っていってなんか犯罪が起きてしまうみたいな、それがまかり取ってしまうんじゃなかろうかっていう心配があるんだと思うんですよ。僕もそう思っていたんですよ。今回の法律が通ることによって、そういう心が女性の人っていうものを追い出したり、そういう人が入ってはいけませんっていうことをすることによって差別になるんだと。で、そういう差別を禁止するみたいな法律が通ろうとしてるみたいな、だからそういうイメージだったと思うんですよね。だからこの法律が通ってしまうと、そういう温泉施設であったりとか、そういうトイレであったりとか、そういうところに男の人が入ってくることを女の人は我慢しないといけなくなってしまうみたいなイメージを持っていたんです。いる人多いと思うんですよ。僕はそういうふうに思っていたんですよね。確かにそうなるのは良くないなって思っていたんですけど、しかし実際この福永さんが解説している通り、これの条文を読んでみたら全然そんなこと書いていないんですよ。今回通った法律っていうのは、ただ単に LGBT の人を理解しましょう、みんなで理解しましょう、端的に言えばそういうことが書いてるだけなんですよ。みんなが理解するためには、社会的にそういうアナウンスをいっぱいしたりとか、あるいは学校とかの教育でそういうものを伝えていく努力しましょうねと、そういうふうなことをしてみんながそういうものを理解できるようにしましょうというふうにしか書いていないんですよ。これ現状ツイッターなりニュースとかで流れている情報っていうのは、ちょっと情報操作されていると思うんですよね。もう僕も思いっきりその操作されている方の情報を信じていたというか、今回のこの法案が通ることで、そういう女風呂に男の人が入ってくることをどうしようもなくなってしまうと、女の人は我慢するしかなくなってしまうみたいな風になってしまうと思ってる人多いと思うんですよ。で、これ怖いのは、実際の法律ではそんなことは一切書かれていないのに、こうやって情報だけがこう氾濫してしまって、先走ってしまって、ひろゆきさんだってそういうようなアナウンスしてると思うんですよ。福永弁護士も動画の中でおっしゃってますけど、そうすることによって、法的には別に旅館側がそういう LGBT の人が来て、その女湯に入りたいって言っても、うちは無理ですってできるのにもかかわらず、社会の多くの人がそういうのは差別なんだって思い込んでしまって、あの旅館おかしいぞって、そういう風潮ができてしまうっていうんですかね、それの恐れがあると思うんですよね。で、今のところそういう方向に進んでると思うんですよ。 LGBT 法案を反対する人が声を上げれば上げるほど、本当の法律はそうなっていないのに、そのような社会が形成されてしまうっていう矛盾が発生してしまうと思うんですよ。反対している人はそういう社会になってほしくないから反対しているはずなのに、その反対の声が大きければ大きいほど、今回の法律がそういうものだと勘違いしてしまう人が多くなってしまって、ホテルなり旅館なり経営している人が、女湯に男の人が入っていくことを止めることができなくなってしまうっていう、なんか変なことになってしまうんじゃないのかなと思うんですよね。これ結構法律の条文難しそうだったんですけど、僕も読むのはめんどくさいので、棒読みちゃんに読ませてみて聞いてみたんですけど、2回ぐらい聞いても理解できたんですけど、確かに福永弁護士のおっしゃってる通り、そういうことを差別してはいけませんとか、差別したら罰則がありますとか、そういうことは一切書いていないんですよ。ただ単に LGBT の人を理解しましょうとまでしか書いてないんですよね。ただ今後、その素地が作られて、そういう差別した人は罰金になりますとか、そういう別の法律が制定されてしまうとしたら、それは断固として防ぐ必要があるかとは思うんですけど、現状そうではないんですよね。とはいえ、この僕らが生きている社会っていうのは、法律とか論理とか真実とか、
そういうものとは別に人々のな幻想みたいなもので世の中進んでしまうっていうんですかね。これってもう大昔からずっと変わってないんですよ。だからどうしようもないっちゃどうしようもない話かもしれないんですけど。ということで、この LGBT 法案の原文を棒読みちゃんにちょっと読ませてみたいと思います。性的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解の増進に関する法律案。目的。第一条、この法律は、性的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解の増進に関する施策の推進に関し、基本理念を定め、並びに国及び地方公共団体の役割等を明らかにするとともに、基本計画の策定その他の必要な事項を定めることにより、性的指向及び性同一性の多様性を受け入れる精神をした、感、良し、もって性的指向及び性同一性の多様性に寛容な社会の実現に資することを目的とする。定義。第2条、この法律において、性的指向とは、恋愛感情または性的感情の対象となる性別についての指向を言う。2、この法律において、性同一性とは、自己の属する性別についての認識に関するその同一性の有無または程度に関わる意識を言う。基本理念。第2条、性的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解の増進に関する施策は、すべての国民が、その性的指向または性同一性に関わらず、等しく基本的人権を共有するかけがえのない個人として尊重されるものであるとの理念にのっとり、性的指向及び性同一性を理由とする不当な差別はあってはならないものであるとの認識のもとに、相互に人格と個性を尊重し合いながら共生する社会の実現に資することを旨として行われなければならない。国の役割。第4条、国は、全条に定める基本理念、以下単に、基本理念、という、にのっとり、性的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解の増進に関する施策を策定し、及び実施するよう努めるものとする。地方公共団体の役割。第5条、地方公共団体は、基本理念にのっとり、国との連携を図りつつ、その地域の実情を踏まえ、性的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解の増進に関する施策を策定し、及び実施するよう努めるものとする。事業主等の努力。第6条、事業主は、基本理念にのっとり、性的指向及び性同一性の多様性に関するその雇用する労働者の理解の増進に関し、普及啓発、就業環境の整備、相談の機会の確保等を行うことにより性的指向及び性同一性の多様性に関する当該労働者の理解の増進に自ら努めるとともに、国または地方公共団体が実施する性的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解の増進に関する施策に協力するよう努めるものとする。2. 学校、学校教育法、昭和22年法律第26号、第1条に規定する学校を言い、幼稚園及び特別支援学校の幼稚部を除く、以下同じ、の設置者は、基本理念にのっとり、性的指向及び性同一性の多様性に関するその設置する学校の児童、生徒または学生、以下この校及び第10条第3項において、児童など、という、の理解の増進に関し、教育または啓発、教育環境の整備、相談の機会の確保等を行うことにより性的指向及び性同一性の多様性に関する当該学校の児童などの理解の増進に自ら努めるとともに、国または地方公共団体が実施する性的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解の増進に関する施策に協力するよう努めるものとする。施策の実施の状況の公表。第7条、政府は、毎年1回、性的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解の増進に関する施策の実施の状況を公表しなければならない。基本計画。第8条、政府は、基本理念にのっとり、性的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解の増進に関する施策の総合的かつ計画的な推進を図るため、性的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解の増進に関する基本的な計画、以下この条において、基本計画、という、を策定しなければならない。2、基本計画は、性的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解を増進するための基本的な事項その他必要な事項について定めるものとする。3、内閣総理大臣は、基本計画の案を作成し、閣議の決定を求めなければならない。4、内閣総理大臣は、現行の規定による閣議の決定があったときは、遅滞なく、基本計画を公表しなければならない。5、内閣総理大臣は、基本計画の案を作成するため必要があると認めるときは、関係行政機関の長に対し、資料の提出その他必要な協力を求めることができる。
6、政府派、性的指向及び性同一性の多様性をめぐる情勢の変化を勘案し、並びに性的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解の増進に関する施策の効果に関する評価を踏まえ、おおむね2年ごとに、基本計画に検討を加え、必要があると認めるとき派、これを変更しなければならない。7、第3項から第5項までの規定派、基本計画の変更について順用する。学術研究等、第9条、国派、性的指向及び性同一性の多様性に関する学術研究その他の差が的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解の増進に関する施策の策定に必要な研究を推進するものとする。知識の着実な普及等、第10条、国及び地方公共団体派、現状の研究の進捗状況を踏まえつつ、学校、地域、家庭、職域その他の様々な場を通じて、国民が、性的指向及び性同一性の多様性に関する理解を深めることができるよう、心身の発達に応じた教育及び学習の進行並びに広報活動等を通じた性的指向及び性同一性の多様性に関する知識の着実な普及、各班の問題に対応するための相談体制の整備、民間の団体等の自発的な活動の促進その他の必要な施策を講ずるよう努めるものとする。2. 事業主派、その雇用する労働者に対し、性的指向及び性同一性の多様性に関する理解を深めるための情報の提供、研修の実施、普及啓発、就業環境に関する相談体制の整備その他の必要な措置を講ずるよう努めるものとする。3. 学校の設置者及びその設置する学校派、当該学校の児童などに対し、性的指向及び性同一性の多様性に関する理解を深めるための教育または啓発、教育環境に関する相談体制の整備その他の必要な措置を講ずるよう努めるものとする。性的指向、性同一性理解増進連絡会議。第11条、政府派、内閣官房、内閣府、総務省、法務省、外務省、文部科学省、厚生労働省、国土交通省その他の関係行政機関の職員をもって構成する性的指向、性同一性理解増進連絡会議を設け、性的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解の増進に関する施策の総合的かつ効果的な推進を図るための連絡調整を行うものとする。不足。施行期日。第1条、この法律派、公布の日から施行する。検討。第2条、この法律の規定について派、この法律の施行後2年をめどとして、この法律の施行状況等を勘案し、検討が加えられ、その結果に基づいて必要な措置が講ぜられるものとする。内閣府設置法の一部改正。第2条、内閣府設置法、平成11年法律第89号の一部を次のように改正する。第4条第3項第45号の次に次の1号を加える。45の2、性的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解の増進に関する基本的な計画、性的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解の増進に関する法律、令和5年法律第5、第8条第1項に規定するものを言う。の策定及び推進に関すること。理、よし。性的指向及び性同一性の多様性を受け入れる精神をした、勘、用紙、もって性的指向及び性同一性の多様性に寛容な社会の実現に資するため、性的指向及び性同一性の多様性に関する国民の理解の増進に関する施策の推進に関し、基本理念を定め、並びに国及び地方公共団体の役割等を明らかにするとともに、基本計画の策定その他の必要な事項を定める必要がある。これが、この法律案を提出する理由である。こういうことなんですよね。その法律の真相はっていうのか。しかし、この法律に反対している人が、そのねじ曲げた法律の内容で反対してしまっていることによって、社会はそっちに誘導されてしまうっていう心配があるんじゃないのかなと。みんな勘違いしてしまってっていうんですかね。法律ではそうなっていないのに。勝手に人々が心配してしまったがゆえに、まあ旅館なり何なりが、先走って、なんていうんですかね、対策してしまうというのか、法律ではそうなってるんだと勘違いしてしまってっていうんですかね。だから、そっちの心配があるなと、僕は思いましたという、ちょっと分かりにくいかもしれないんですけど、なんかそんなことを思いましたという話でした。以上、芸術を僕は少しありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。